中日、カープに4対8で敗北、中地レイヤオープン戦初登板、無失点も。2月27日、中日ドラゴンズはカープと試合を行い4対8で敗北した。2回、アキーノ、細川の連続ホームランで2点先制。さらに相手のエラーなどもあり4対0とする。しかし2番手鈴木博士が3回を投げ7失点。その後9回に1点を追加され4対8で敗北した。オープン戦初登板の中地レイヤは2回無失点。アキーノ、細川がオープン戦1号ホームランを放った。ほな、中地とアキーノでポジりますか。中地のストレートと中地のツーシームと中地のスライダーと中地のカーブでポジるわ。山浅とりあえずお疲れやな。中地変化球多彩でコントロール良くて140後半出るとしたらとんでもない素材。カバー遅れ矢印ワイルドピッチ矢印送球エラーのコンボはいかんわタッツの説教大会始まるぞ。広志って日本代表戦投げるの？打ち取ったと思ったらエラー連携ミスだから投手も調子狂うよ。守備に関しては北谷出てからも注目してみたいな。中地くんどうやった？マックス149、ストライク先行変化球もぼちぼち、フォークエグい、ストレート思ったより速い、スライダー前評判通り。中地はランナー出た後2者連続で3ボールまでカウント持ってったの気になるぐらいや。中日の今日のポジ、中地圧巻のピッチング、アキーノ細川の強打力、森藤島砂田はビハインドなら今年も使えそう機能より少ないかもな。次のゲーム金曜土曜の侍ジャパン戦かよ。